今日も赤星勝ちだぜ赤星マシマシ TV ですイエーということでなんか言いそうなんだけど今回麺半蔵というね神田神保町、はい、まあ神保町にあるお店でございます。お神保町やっていきましょう。神保町のですね半蔵門線神保町駅から英語 A3 出口からですとなんと1分でめちゃ近めちゃ近の場所にございます。で、はいはい、内田屋というね家系ラーメン店が実はあったんですけども、うん、6月にね、うん、看板変えてこちらの二郎系になったんですが、はい、細かく言うとちょっと違いまして、うん、ここはね2年くらい前までに麺どころ内田という、まあ、二郎系もあるよというお店があったんで、ほうほうほう、まあ、経営者方が違うんですけど元に戻しただけかもしれません。なるほどね。そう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 、いろいろ看板変わっているお店、うん、そして、基本メニューラーメン、辛いラーメン、油そば、つけ麺、その他、うん、デカ豚入り、ほぐし豚、トッピングなどなど、あ、豚の数種類なんですか？押してるんですよ。おお、はい。で今回はデカ豚とデカ巻き豚が入るですね、うん、まあ、毒豚ラーメン、うわ、いいね。まあ、うん、徳がついて、まさに徳だよね、こんな2つ。おお、すごいケチだから、徳に行っちゃうんですね。目が行きがちですけども。ということでね、全部マシマシのカラカラのカレーマヨマシマシで、別皿で辛い揚げ玉、うん。カレーとマヨですか？カレーの味のマヨネーズです。おお、そうなんですよ。で、この辛い揚げ玉とカレーマヨはもちろん無料でコールできますので使ってみてください、うんうん、いいね。でこちら後輩のユッキーの大盛りの一杯、お、僕は大盛りにしてないんで今回大盛りにするとね、豚すごい、いやすごいよねこれね、うん、見やすい写真を撮っていただきましてありがとうございます、ね、そしてデカ巻き豚、もうデカすぎてですね、はいはい、あ、もう掴むのだけでももう時間かかっちゃってこれ、うん、すごいな。いやー、これもう巻き豚から一回ちょっともう直列、うん、直列的な豚にしてますけども、一回切断しました、さすがにね。でこちら食感意外と引き締まり豚なんです、うん、あ、いいね、この巻き豚は、うん、はい。でこのバラ肉上部のですね脂の部分を上手に取り外します。よいしょ、分厚いな。もう麺みたいにこれすすれるんで、うん、こうやって油の部分ね、うん、さらにねこの豚最後まで取っておいて食べるのはちょっと危険なんで、うん、これは、うんうんうん、もう序盤に一気に全部片付けます。あ、そうですね、そっちの方がいい。まあこれはね、うん、ちょっと前菜として食べますけども、菜じゃないけども全部豚として食べますけども、うんうんうん、でカレーマヨですね。私ね、ゴーゴーカレーに行きますと、はい、野菜にマヨをたっぷりかける派なんで、うん、このカレーマヨ足す野菜っつったらもう僕にとっては究極の食い物なんで。あ、二郎じゃなく？ああ、そう、あ、なるほど。いいところを指摘してる。びっくりした。いや、違う、確かにね、お好みとしてまあ好きな部分がいっぱいあるよということで。ああ、なるほど。まあ、神保町といえばカレーの街なんで。はいはい。これいいトッピングだと思います。いや、いいですね。さあ、そして、返しをちょっと食べていきますが、これですね、結構飲みましたけども、うん、うまいんです。この返しが。なるほどね。しょっぱレベルとしてはもう2なんだけども、うん、しょっぱいかどうかなんかよりこのね味がうまくてね、私、ほうほう、久々にこうなんて言うんだろう、あの激辛野菜だったんだけども次々かけてもうバサバサ食べられるぐらいうまい、うん、返しダニンダニンちょっとどこから来たんですか、ニン半蔵なんで、ああ、ニンニンと、はい、なるほどね、こんなものも入れていきたこちらはですね、うん、でもう一方のデカ豚ですね、はいはい、こちらなんととろけ豚なんです。いや、分厚すぎるでしょ、うん、そのように見えて意外ととろけとろけした豚でして、いいな。で炙りチーズも今回入れたんでね、うん、とろけ具合、うまさが3倍ですということで、うんうん、やっておきますね。そして麺、麺がいきます、ね、うん、幅広、極太、デロ、平打ち、全粒粉麺です。すげえいいとこ全部取ってる肩書きがいっぱい、茶色い判定をよく見てますけども、うんうん、口の中にですね広がる小麦の風味度が違うんですよ、うん、全然違う、うん、食感は独特、なんかね、あの平打ちのちょっと、うん、なんかパスタみたいな感じなんですよ、なんか、うんうんうん、だからなんかツルツルな感じもするし、ちょっと柔らかめな感じもするし、うん、食べてみてください、うん、ね、すごいなんか不思議な、そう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 、うん、でまあスープ乳化が非常に進んでおりまして、うん、カラカラコールでも意外とマイルドということで、ね、まあ、
まあ、いつもいろんな二郎系行ってる方カラカラにしなかったらちょっと薄いかなって感じちゃうかもしれないけども、うん、店員さん自ら卓上の返し元々のタレなんで入れてねって言ってくれたんで、あーそうだから薄めには作ってあるお店なのかな、うん、の間口を広くいろんな人に食べれるように、うん、ダイレクト返しは僕はやっていきますけども、うん、深みのある返し炙りチーズのとろけゴム、うん、ギガマうまそう、うまそうでしょ、本当にうまそう、いや本当に、ええうん、でね最後に僕は別皿から揚げをガサッと、うわ唐揚げもあるんだ、唐揚げ玉あるんですね、辛いです、これもう名前だけじゃない辛いですこれ、いやもう辛いのといえばこれなんで、あれそうなの、 いけるんかいね、いけます、苦手な方はね本当に辛いんでね、うん、なんかあんまりマシとか言わない方がいいかもしれない、あちょっとでね相当変わっちゃうから、うんうん、味が、はいはい、うん、でまあギャワンのブラックペッパーテーブル缶で、はい、見ていきましょうね、これ胡椒の辛さを唐揚げの辛さで圧殺ということでね、はいはい、胡椒の辛さで唐揚げを圧殺ね、うん、ごちそうさまでございました、うわよかった、うまそう、うん、ねーということでね、スペッタさん見ていきましょう、えい、えい、89、92、95.5、 あ、豚力はもう 95.5 ということですが、めちゃめちゃ高い、全体としては 88.9 でした、うわ、大盛りにしてない点もあるのかな、なるほどね、はい、うん、ということでね、まあ、配信中にねちょっとあのピコピコって音がしましたけども、いやびっくりしましたね、うん、まあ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 、その僕の LINE からLINE なのかな、僕のそれを含めて全ての配信なの、ねえ、いや本当に多分これ初心者の人も多分行きやすいと思います、あ確かにね、うん、だからこんなデカ豚混ざなくても普通のラーメンもあるんで、うんうんうん、だからまあしょっぱねがやっぱ苦手な方っていらっしゃるからね、いやそうですね、ぜひそういう方に試してみてほしい、メン、うん、トッピングもいろいろあるしね、そうなんですよ、うん、半蔵門線で行く半蔵、うん、というわけでこの辺でドローンにんで、thank you.